私にとってお母さんは憧れの人です。だからどうしてもお母さんが着たこのドレスを今日着たかった。袖を通せばあの日お母さんがお嫁に行くワクワクやドキドキが伝わる気がして、少しお母さんに近づけたような気がしてとっても嬉しかったです。大切なお母さんのウェディングドレス、私に着せてくれてありがとう。私の大事な時にはいつも、浅見なら大丈夫、自分の色を大切にしなさいと言葉のプレゼントをくれるお母さん、その優しさに何度も何度も救われました。Compass as you go. May you always know you have my hand to hold. Stones are made for skipping. Stories made to tell. Life is made for living. I pray you live it well. Learning comes from trying, so don't beSongs are made for singing. I'll sing this one for you. May you never lose the wonder in your soul. May you always have a blanket for the cold. May the living light inside you be the compass as you go.His peace, His face will shine upon you even as you sleep. Every day you're changing. Sometimes I wish it wasn't true. Hearts are made for giving. I've given mine to you.Show me love was not that far.
朗らかな麻美さんが大好きです。これからもその笑顔が絶えないように素敵な家庭を作っていくことを誓います。私はいつも前向きで頑張り屋の裕次郎さんが大好きです。これからも思いっきりチャレンジができるように妻として支えていくことを誓います。そしていつも2人を見守ってくださる皆様への感謝の気持ちを忘れず、お互いの家族のような温かい家庭を築くことを誓います。2018年5月20日裕次郎あさみ。You showed me love was not that far. I give to you my everything, the one who takes me into spring. Whoa, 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 whoa. も変わらず可愛らしいふわっとした雰囲気のあさみんですが、心の中にはいつもぶれない大切にしているものを持っていて、真の強い女性だと私は思っています。Staring back at me.
the heart so free, and I just wanna be. お父さん、お母さん、28年間大切に育ててくれてありがとう。今私はお嫁に行く嬉しさと二人の元から離れる少し寂しい気持ちで胸がいっぱいです。二人はどんな気持ちですか？お父さん、私は子供の頃からお父さんの仕事をしている姿が大好きでした。大工さんというお父さんにしかできない職人さんの仕事、実家もお父さんが設計し建ててくれて、私のお父さんかっこいいでしょうといつもとても自慢でした。私たち家族の大切な居場所を作ってくれたのはお父さんです。ありがとう。自分の芯を持つこと、丁寧に人と向き合うこと、口に出して言われたことはないけれど、働くお父さんのかっこいい背中から教わりました。ありがとう。お母さん、私にとってお母さんは憧れの人です。大切なお母さんのウェディングドレス、私に着せてくれてありがとう。これからは私がお母さんの話を聞いたり相談に乗ったり、必ず支えになります。人には温かい言葉を送ること、外見の美しさだけでなく心の美しさを磨ける女性であること、お母さんから教わりました。ありがとう。二人にもらった愛情と育ててもらった心を大切にして、これから裕次郎さんと丁寧に生きていきます。